ポポルブフ第23章火の誕生。トランスイバに後からやってきた人たち。ラビナル、カクチケル、アフチキナハ、ヤキの人たちは火を持っていませんでした。火を持っていたのは、トヒルを神として祀るキチェ・タムブ、イロカブ部族だけでした。昔、バラム・キツェとバラム・アカブが、寒いなあ、このままでは凍えて死んでしまう、と嘆いていると、トヒルが、心配するな、お前たちに火を与えてやろう、と火を与えてくれたのです。ところが火が燃えているとき、大雨と雹が降ってきて火を消してしまいました。そのため、バラム・キツェとバラム・アカブがもう一度火をくださいとトヒルに頼んだのでした。トヒルは履物の中をかき回し、火を取り出して、また彼らに火を与えてくれたのです。バラム・キツェとバラム・アカブたちのところへ、コウモリのような翼をつけたシワルバの使者がやってきて言いました。トヒルこそ本当のお前たちの神だ。トヒルこそ創造者サクルと形成者ビトルを思い起こさせる存在だ。他の部族の者たちが貢ぎ物をしない限り火を与えてはならない。その頃、他の部族は覚えていました。そこで、バラム・キツェとバラム・アカブたちのところへ、火をもらいにやってきて頼みました。どうか火を分けてください。もともと一つになっていたではありませんか。同じ故郷に住んでいたではありませんか。バラム・キツェとバラム・アカブたちはシバルバの使者に言われたようにトヒルにお伺いを立てました。トヒル様、あなたの火を分けてくれというこの部族の者たちはあなた様に何を差し上げれば良いでしょう。トヒルが答えました。私にその胸と脇の下をくれること、つまり釘を捧げることだ。バラム・キツェとバラム・アカブたちはトヒルの言葉を人々に伝えました。人々は答えました。わかりました。私たちも一緒にトヒル様を崇めましょう。こうして彼らは火を受け取ることができたのです。